さんこんにちは、森有里です。はい、今日は私がいつも使っている口紅とか、なんか何なんですかとかって、なんか何なんですか、その紹介もしようかなと思ったんですけれども、今日気になって買ってきたものがあるので調べたら、去年の11月ぐらいに発売されていたんですけれども、ちょっと、はい、半年ほど前に出た商品なんですが、ちょっと使ってみたいなと思います。こちらです。スイーツスイーツのフルーツティントバームリップグロスで、これ唇の美容液、はい、にもなっているそうなんですけれども、一時期さ流行ったよね、ブルーグロスみたいな感じ。あれってなんていうんですか、普通に口紅の上からブルーのグロスで光沢をつけてファンシーになるみたいな感じだったじゃないですか。これってなんかブルーなんだけど水色からピンクになるっていうやつらしくて、使ってみようかなと思います。今日はね、もうティントを外した状態なんですけれども、どうかな、ちょっと真っ赤に見えます、ついてないです、赤く見える、リップつけたからか、サベックスつけたからかな、かもしんない。口には今何もついてない状態です。はい、ということでつけていきたいと思います。なんか最初本当はコンシーラーを塗ってからつけてみようかなとも思ったんですけど、なんか普通にそのまま塗ってピンクになるのを見たいのでつけてみたいと思います。だってさ、これさ、リップ美容液でリップバーム、リップグロス、口紅、オールインワン処方とか、かっこくない？すごく好きな色、ラメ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 、すごい、てかデザインが超かわいい。普通になんか置いておきたい。普通の青、普通の青です。鏡見ないからね。すごい、わかる？ピンクになってんの。え、なんでなんで、これさ、どういうこと、なんでピンクになるの。返り地面みたいなことかな。ちょっとわかりやすいように手に塗ってみたいと思います。すごくない？びっくりなんだけど、待って、あ、ほんとだ、ピンクになってる。めっちゃ発色してくる感じだね。すごいね、画期的ですね。びっくりした今。いや、私あんまり正直コスメを買わないんですよね。で、ただその眉毛、まあこういう風にピンクにティントしたりとか、口紅のティントしたりとか、本当にティントしかしないんですよ。なのですごいこれ可愛いし、おすすめ。みんな絶対使ったことあると思うんだけど、半年も経ってるし、なんだけど今更感半端ないですけど、これ皆さんぜひ。すごくない？口めっちゃ見える？このピンク、すごないかい？最初の口よりめっちゃピンクになってるよ。はい、ということで今日はこちらの商品が気になったので、今更ながら買って使ってみたっていう動画でございました。無理やりでした。バーイ。今日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録ボタンはこちらに出しておきます。そして過去の動画はこちらに出しておきます。はい、ということでちょっと声が枯れてきたね。ちょっと風邪なのかしら。はい、元気でやっておりますので大丈夫です。無理やりでした。バイバーイ。